この4番目にあります各駅停車小寺市駅、ただいま5分ほど遅れまして、お隣、秋津駅到着いたしております。この4番目にあります各駅停車小寺市駅、5分ほど遅れまして、お隣、秋津駅到着いたしております。お昼のところ電車の到着遅れまして、申し訳ございません。到着まで少々お待ちください。